ちょっと。どこ行くの？さ、なんか忘れてへん？どこ行くか知ってんねんで。もう奉仕行くんやろ？さ、奉仕行ったらな、いつ帰ってくるかわからへんやろ？でな、それまでにやっとかんあかんことあるやろ？わかる？わからん？ご飯置いてってくれんと、困るねん。だっていつ帰ってくるかわからへんし。自分だけどっかでご飯食べてくるし。だからちゃんとご飯だけ置いてって。お願いします。ほなね。